別業者で掃除したけど臭いということでお伺いしました。なんかエラーも出てますね。まずは診断してみます。 H50 よくわかりませんが電源を入れ直すといいらしいです。今回の匂いの原因がこちらでした。ドレンパンという水受けの部分ですね。カビがびっしりです。ファンも取り外したかったんですが、ここ破損しているのが分かったので、この状態のまま洗っていきたいと思います。エアコンの匂いは簡易的な分解では落ちないことが多いです。ドレンパンとファンまで外してくれる業者さんを選ぶのがおすすめです。